く慣れたのかしら。かの者に力を。者の傷を癒すたまえ。かの者に力を。者を守りたまえ。やるな。かの者に力を。かの者を守りたまえ。かの者に力を。かの者の傷を癒すたまえ。かの者に力を。かの者に力を。
筋肉の振動。かの者に力を。かの者を守る盾となれ。そいつめし加護。かの者に力を。かの者に力を。覚悟しなよ。勉強した甲斐があったかな。信じる。どうやら全てしかし、触媒が案外、そうか。しかし困り、せめてどんなものかだけ。伝説の秘剣。ダークロッドが奪われ、闇の魔剣。それで、人目につかないよう。バルディア城の。では、バルディアまで。そういうことでしいえ、彼らがアルハザード、バルディアへ向かうのならば。しかし、私なら大丈夫。それからリアナさん。帝国に、わかりました。それでは皆さん、くれぐれも。バルディアへ行かなければならないが、バルディアへ行く前にそこを調べれば、もしかするとアルハザードのことがわかるかもしれない。急いで調べてみよう。調子が良かったみたい。ダークロッドの置かれていた廃墟の森林内に隠す。
おお、こいつはご機嫌じゃねえか。